ありがとうございます。はい、では、コドフォー名古屋の白松です。よろしくお願いします。5時から そのワークショップでも GPT-3 の話をするんですけれども、またこれ楽しくて研究でいっぱい今使ってて、シビックテック活動にもどんどん使っていきたいなという話をします。これどういうものかというとですね、オープン AI っていうところが開発した、なんか5億円かけて学習されているらしいものでして、なんか去年まではですね、実はなかなかアカウント申請が通らなくてですね、ノーアイディアのままこう応募するとこうちゃんとした目的がないからって跳ねられてしまう、まあ実際跳ねられたんですけれども、最初のうち使うことができなくてこう羨ましいなと思ってたんですけれども、去年の秋10月ぐらいからアカウント誰でも作れるようになって、そこからうちの学生さんもですねこれ使って研究してくれるようになって、そこからすごく楽しい人生を送ってます。でまずはですね、このプレイグラウンドっていうのがあるので遊ぶと楽しいんですけれども、どんな風に楽しいかというとですね、これ普通機械学習っていっぱいサンプル学習データ与えないとダメなんでしょってみんな思ってると思うんですけれども、こいつなんとですねわずか4例だけ、何書いてあるかというとですね、なんかユーザーがなんかこう辛いよみたいなこと言うとね、無理しないでねとか、わかるでも頑張ってとか言ってくれるっていう例を4つ与えるだけでですね、4つ与えるだけでなんと、このもう人生に疲れちゃったというユーザー発音に対して、そんなこと言わないでとかですね、頑張ってねとかですね、諦めないねとかですね、たまには休んでみるともいいかもしれないねみたいな、このわずか4例からこれを生成できると。すいません。ああそうです、はい、わずか4例から生成できるというのは、まあすごくこれフューショットラーニングとかいうらしいんですけど、まあこんなのもできると。で、うちの学生さんがどんな研究してるかというと、パシフィックテック×自然、まあ、自然言語処理というのは言葉を処理する研究ですけど、まあ、そんなようなことをやってる子がまあ半分ぐらいいましてですね、例えば、昨年度の修論卒論では GPT-3 を使って研究した子が半分ぐらいいました。ライフログ、まあ、日々の生活の記録を取ってですね、メンタル状態を推定して、もし病んでそうだったらカウンセリングに誘導するみたいなこうボットを開発したりとかですね、社会問題の因果関係をこうテキストから抽出するようなシステムを使ったりとかです。あるいは、議論の参考になりそうな関連情報をなんか検索して抽出するところで GPT-3 使ったりとか、まあ、そんなようなことをやった子がいたんですけど、まあ、この中でも、まあ、特にここはね、まあ、今日来てる青島さんにもすごく手伝ってもらって、学生さん頑張って作ってたようなものなんですけれども、例えばですね、見えるかな、まあまあ割とこううまくいってる例が今見えてますかね、ちょっと薄いかもしれないですけどね、まあ、なかなかうまくいかないような場合もあったんですけど、まあそれなりに動くようになってきてると、まあ、これもまあ GPT-3 君のおかげですねというような話なんですが、これまあさっき数例で学習で割とうまくいくっていう話したんですけれども、やっぱり学習データ多い方がいいので、シビックテックで使うにはですね、まあ学習データもっといっぱい集めて再学習させて、ハッカソンでのアイデア発想支援のシステムとかですね、なんかそんなのが作れるんじゃないかなというのを今考えているところです。で、このあと、5時から、マリチやブリゲードの歌を GPT-3 に作詞作曲させようというのをやる予定です。でこちら後で、まあお見せしますので、ぜひ、今日ご覧、一緒にですねちょっと遊びましょう。以上です。